ったく、何考えてやがるんだよ、あいつは。事情があることぐらい分かってるよ。つうか、あいつが何の理由もなく、みんなを裏切るような真似するはずねえだろ。いや、お前が謝る道理はねえ。俺が感情的になっちまってるだけだ。悪かった。ああ、もう俺ってすぐにこうなっちまうんだよな。何回言われても治らねえ。やっぱり腹が立つ。和武は俺たちとは立場が違うんだぞ。俺たちの中じゃじいさん方から一番信用されてるし、口うるさくて腹も立つが、それも今後の俺たちのことを考えてのことだろうって思ってたのに。はあ？誰が信頼してるって。見当外れなこと言ってんじゃねえよ。だから当てずっぽう言ってんじゃねえって言ってるだろうが。あいつが何の理由もなく、みんなを裏切ったりするはずねえってのは分かってるんだよ。分かってるって。つうか俺はいつでも冷静だろ。まずは俺たちの方から報告させてもらうことにするぜ。和武は沢山にいた。しかも石田三成っていう大名の護衛をしてやがった。石田三成じゃと？本当なのか、和武。ああ、和武、お前の意志で三成の護衛を始めたわけではないじゃろう。
だ。とある人間から頼まれた。それ以上のことは明かせない。その相手の名や素性もか。ああ、黙ってたのは悪かったが、石田三成は今沢山で隠居してる身だ。祭りごとに関わってはいない。だから破壊には当たらぬとそう言いたいのか。奇弁じゃとは思うがな。まあいいじゃろ。和武、お主は今後どうするのじゃ。八瀬姫のことよりも三成の護衛を優先するつもりか。三成の護衛については今のところ期限があるわけじゃないからな。こっちの事情を説明すれば向こうも納得してくれるだろう。つまりこちらを優先することはできるというわけじゃな。伏見に行った面々の報告を聞かせてもらおうかの。まずは無断で八瀬の里を出たことを詫びておこう。琴浦王や信と合流した後、すぐに八瀬の里へ戻るつもりだったのだが。八瀬姫を襲った賊と名乗る男に遭遇したのじゃ。そやつはわしらに警告してきた。人と関わろうとするな。鬼は鬼の里にこもっていろ。さもなくば八瀬の姫のようになるぞとな。その者は人間と違い、負わせた傷がいつまでも残るということがありませんでした。つまり我々と同じようにということか。この日の本で暮らす鬼すべてが八瀬姫を慕っているわけではない。どれほどの人格者であれ、誰からも恨みを買わぬということはありえん。その者は人間の世界に関わるなと忠告しておったのだな。ならば関わらねばいいだけのことじゃな。もとよりわしらはそのつもりなのじゃし。いや、そういうわけにはいかねえだろう。俺たちが八瀬の里に揃ってる時にあんな騒ぎが起きちまったんだ。このまま賊を見逃すってのは十騎衆のメンツに関わるじゃねえか。
痩せ姫の様子はどうだったのだ。容体に変化はあったのか。変わりなしじゃ。ずっと眠ったままじゃったよ。それでは改めて今後の方針を決めることにするかの。まず姫があの状況じゃで、早急に意識を取り戻す術を見つけねばならん。そのためにはお主たちの力が必要じゃ。国のことが気がかりじゃろうが、皆にはしばらくの間この痩せの里に残ってもらうぞ。まあこういう状況ですから致し方ありませんね。もしやむを得ぬ事情で痩せの里を離れる場合、一言断りを入れてくれ。今後しばらくは十騎衆の役目に専念させてくれってことを三成に伝えに行こうと思ってな。一言も伝えずに出てきちまったし、うやむやのままってのはよくないだろう。いや、騒ぎを大きくしたくないから黙っておいた方がいい。明日の朝までには戻ってくるつもりだしな。できればお前も黙っててくれるとありがたいんだが。まあ嘘って言えばその通りだろうが、誤解されないためにつく嘘ってのもあるだろう。わかった。そんじゃ、お前の判断に任せる。黙っててくれとは言わん。明日の朝までには戻ってくるから、その間に他の連中に知らせるのも、黙ってるのも、お前の自由だ。おい、まだ起きてるか。
どうもこうもねえよ。カズタケのやつがいなくなっちまったんだ。外で体術の修行でもしているのかと思ったのですが、姿が見当たらなかったのでね。もしかして三成のところに出かけたんじゃねえか。落ち着きなさい。まだ決まったわけではありませんよ。あなたが和武の行方を知っているとは思えませんが、一応聞かせてください。おっと、手が滑りました。えっ、くしゃ、なんだよてめえ、何するんだよ。手が滑ったと言ったでしょ。誰しも失敗はあります。許しなさい、寛大な心で。何が寛大な心だよ。手を滑らせた側が言うことじゃねえだろうが。まあ、カズタケははぐれ鬼ではありませんし、四六時中監視する必要もありませんよね。明日の朝まで戻ってこなかったら、改めて捜索するというのが良さそうです。何悠長なこと言ってるんだよ。あいつは三成の護衛をしてるってことをみんなに黙ってたんだぞ。信用できるはずねえだろ。あなたにはわからないでしょうが、大人の男というのは知られたくない秘密の一つや二つあるものですよ。俺だって立派な大人だ。ガキ扱いするな。ああ、そうでしたか。すみません。失念していました。あなたの頭の中身は、先代に連れられて初めてここに来た時から、まるで変わっていないように見受けられたので。てっきり、はしゃいで走り回った挙句、池に落ちて泣きべそをかいていた、あの頃のままだと思っていましたよ。そんな大昔のカビが生えまくったような話を蒸し返すな。なんだかんだであなたに比べれば一日の長があるのですから、おとなしく従いなさい。どうしてもというのであれば、あなただけで山の中を探してきたらどうです。なんだよ、いきなり手のひら返しやがって。わかったよ。そんじゃ、捜索は明日の朝まで延期だ。カズタケのことなら心配いりませんよ。彼は律儀者ですからね。話が終われば戻ってくるでしょう。